ゆっくりの、怖い話。隣人が死んだのを自分のせいにされた。2チャンネル、VIP、そこに隣人との間に何かが起こったらしき人がスレを立てた。隣室の息子が死んだのを俺のせいにされて草。K、古いマンション住みなんだが5年前に隣にババアと息子の2人が入居。2人とも働いてない様子で息子は日中にふらついてたらしい。横の駐車場に隣の息子が働いてないことを知られて車を止めるたびに小馬鹿にしてた。それが原因なのか知らんが息子は自慢。ところが隣室の俺がその息子に喧嘩売ったみたいに勘違いされてたらしく俺が犯罪者扱い、近隣に俺が殺人したみたいに噂を流される。警察に相談するも物的証拠がないので俺の被害妄想にされる。なんか微妙に理解できなかったんだけどなんででしょうか。一つずつ見ていきましょう。古いマンション住みなんだが5年前に隣にババアと息子の2人が入居。2人とも働いてない様子で息子は日中にふらついてたらしい。ここまではわかります。横の駐車場に隣の息子が働いてないことを知られて車を止めるたびに小馬鹿にしてた。わからないのはここだ。横の駐車場に息子が馬鹿にされたと、どういうことだ。小馬鹿にしてたのは誰？駐車場を契約してるヤンキーみたいなやつだったわ。俺もそいつとは面識なし。最初からそうかけや、ヤンキーの矢の字もなかったぞ。横の駐車場さんはどうやって息子が働いてないの知ったの？日中ふらついてるのを見られてたんじゃね。俺は仕事してたからだいぶ後から知ったわ。マジかよ隣の駐車場最低だな。まったくだよ、潰せよ。駐車場を人みたいに扱うなよ。誰の隣の駐車場なの？隣の駐車場って名前の人がいるの？隣の駐車場さんが小馬鹿にしたのが原因だな。横の駐車場に馬鹿にされたと思ったのなら自慢した息子は精神病んでたんだろうな。マンションの横に駐車場がある。近隣も始末すらいいだろ。やだよ、なんか投資臭いし殺されるわ。そういうのってお前に実害が出てないと相談してもどうにもならないんじゃないの。だよな、いわゆる風浪被害だわ。まあ引っ越せ、悔しいが気違いに当たるとは思わなかったわ。俺が先住民なのに。経緯がマジで意味わからん、日本語下手すぎる。横の駐車場に隣の息子が働いてないことを知られて車を止めるたびに小馬鹿にしてた。何この頭の悪い文章、これ誰か解読して。横の駐車場に隣の息子が働いてないことを知られて車を止めるたびに小馬鹿にしてた。未だに最初の部分でつまずく住民たち。とりあえず警察に相談実績は作れたし、さらになんかされたらさらに警察に行って、あの時〇〇さんに相談したけどこんなことになっちゃったぞって騒いでマスコミに流せば監禁できそう。とりあえず警察には相談入れてるし、騒ぎになったらそいつがボコボコにされるよな。どうせ気違い無罪になるだろうし、炎上したら天才頼むで。天才してるけど登場人物がみんなおかしく見えてくるんですが、本当にその隣人は存在するのでしょうか。本当にその駐車場は存在するのでしょうか。本当にそのマンションは存在するのでしょうか。本当にあなたは存在するのでしょうか。働いてないのにマンション住みで車持ちとか超勝ち組じゃん。マジかよ隣の駐車場さん最低だな。1はこういった書き込みには一切反応をしません。名誉毀損とか誹謗中傷でいけるだろ。弁護士に相談しろ。言ったんだが物的証拠が必要らしい。でも証人が必要らしくて近隣に俺が疑われてるから協力依頼しにくい。作り話ならいいけどまあなんかありそうではある。ピタゴラスイッチ的だから俺も誰を訴えたらいいかわからん。ピタゴラスイッチは例えとしてどうかと思いますが、訴える相手としては噂を流した人だね。各家庭の扉に〇〇はバツバツの字〇には関係ございません。隣の三角寄りって張り紙貼っとけ。俺が気違い扱いされかねないだろ。もう引っ越し以外選択しねえわ。〇〇はお前で三角は隣のやつだから問題ない。こっちが物的証拠を抑えられて利用されそうなんだが大丈夫か。お前がヘマしない限り大丈夫だぞ。この位置がヘマしないと思ってんのかよ。引っ越した先でも同じことが起こりそうではくてか。だよな、気違いだから粘着質だろうし、警察に相談したら田舎引っ越せとか言われた。多分47はそういう意味で言ったわけではないと思いますよ。はあ、こいつ日本人か。自分がおかしな文書いてるのわからないらしいな。何しても殺されたら遅いから引っ越しとけ。だな、刺されたらこのスレをよろしく。1が刺された後にこのスレが見つかったら、刺された方に原因があると思われるかもしれません。直帰規定どうすれば、傷害事件になれば相手を追い出せるから死なないことを意識する。俺だけ北斗の拳みたいな世界観になってくさ。ここら辺でスレは落ちていきました。途中、駐車場に馬鹿にされたなどの煽りには一切反応しなかったところを見るとネタで書いたわけではなさそうです。過剰書きなのに説明できないとはかなり説明能力が不足していましたね。いかがでしたか？ちょっと気になったのは、駐車場を契約してるヤンキーと隣の息子の揉め事を、なぜ1は知っているのでしょうか。横の駐車場に隣の息子が働いてないことを知られて車を止めるたびに小馬鹿にしてた。何度もその場に遭遇しているということでしょうか。その話を近隣住民から聞いたとかなら、1以外もヤンキーと息子の行き先を知っていることになるため、1が原因とかの噂も流れなそうな気がします。皆さんはどう思いましたか。ぜひ感想をお聞かせください。ご視聴くださりありがとうございました。また見てね。